ビスミルラヒルラヒマニルラヒーム。先ほどイスラム教の5行について話しました。つまりイスラム教が次の5つの義務を果たすべきであるということが信者に教えます。1、アッラーの他に神はなく、ムハンマドは神の使者であることを宣言する。2番は1日5回礼拝すること。3番はラマダンの月に断食すること。4番目は寄捨を払うこと。5番目はカーバー神殿を巡礼すること。今はラマダンに断食をすることや寄捨を払うことやカーバ神殿を巡礼することについて皆さんに説明したいと思います。聖コランに断食について次のように書かれてあります。信者の者よ、断食はお前たちに義務として守らなければならない。お前たちより前の時代の人々と同じようにと、聖コランに述べられた断食はラマダンの月の新月を見てその日から始まる日であって、翌月の新月を見るとその月が終わるという意味であります。で、29日になったり30日になったりことがあります。この期間はイスラム教徒たちは毎日日の出から日没まで一切飲み物、食べ物を取れません。性行為を禁じられています。この月が終わりますと、イードという祝いがありまして、ラマダンの間、イスラム教徒ができるだけクランを朗読し、クランの細かい勉強をするということがあります。できるだけ多くの人たちを助けるようになるということであります。実は断食する人は道徳的、精神的に素晴らしい変化があるということであります。聖なる預言者ムハンマドが次のように言いました。ナンジラは断食中嘘をやめなければ飲食をやめる意味がないぞと。で、聖なる預言者のこの言葉を大事にして断食する人は嘘をやめます。で、嘘をやめて誰かが怒らせるようなことで言葉が言うと、私は断食中ですと答えます。で、神様は信者を楽にして老人、子供、旅人、病人などが断食してはいけませんと命令しました。で、次のように書いてあります。何時らのうち誰かが病気か旅行中ならば、いつか別の日にそれだけの人数を断食すれば
良いのです。で、イスラムの4番目の柱はザカートと言いまして、寄捨のことです。社会福祉と思えばよろしいでしょう。イスラムの施しの方法、いろいろあります。教団のため施しすること、信者の教育のため施しすること、そして収入が足りない人のための施しありますけれども、しかし寄捨という施しはクラーンの9章60節に書いてありますように、貧しい人だけではなく、何の理由で困っている人、心を強調させるための非常に素晴らしい手段であります。宗教活動のためにも寄捨を使うんですけれども、またいろいろ旅人のいろいろな設備などにも、使えます。教育にも使えます。で、借金で困っている人たちのためにも使えます。で、非常に幅広く寄捨が皆さんに国民のために使うということであります。寄捨を出す側が差別してはいけません。神の指導のもとで一つの教団体になって助け合うということであります。現代の世界は民族、国家のことを考えて、先に考えてしまうということがありまして、それを戦争のもとになるということがあります。イスラムは民主、国家、人種、言葉、色などを超えて福祉を考えると、福祉を行うということがありますので、それを平和をもたらせるために非常に素晴らしい手段であります。コラーンの中に51章に書いてあるように、彼の富は助けを認めし者と、これを認めざりし者に頒布をされたりと、それを前にしてできるだけ富に恵まれている人と恵まれてない人の差を少なくするということが大切に、ありますので、寄捨はそういう役割を果たすということであります。イスラム教は共産主義ではない。で、資本主義でもないです。人間誰でも自由に自分の才能を利用してお金を稼ぐことが可能であります。その稼いだお金の中の一部をそういう困っている人のために出すということが寄捨であります。寄捨というのは大金の貯金1年間使わずに置いたままであれば、それの 2.5% 施しに出す、それが寄捨であります。その他に農産物、家畜の一部を寄捨に出すということであります。寄捨は税金と違って喜んで自分の意思で払うということの違いがありますので、人がそれを払って非常に心
が安らげるということがあります。イスラム教の5行の中、5番目の行いはカーバ神殿を巡礼することです。コラン3章97節に書いてありますように、人類のために最初に建てられた聖殿はメッカにあると。メッカのカーバ神殿を巡礼に行くということがハッジと言いまして巡礼です。巡礼は時間とお金がかかることがありますので、イスラム教徒にとってはそれが大事な行事であります。巡礼行く人は期間中普段着をやめて白い布で体を包み、頭と顔を隠さないで、神の前では人間は全く平等であるということを表すんです。巡礼は巡礼付きヒジラ歴巡礼は巡礼付きヒジラ歴の12月の8日、9日、10日、重要でありますけれども、すべての行事が13日に終わります。陰暦ですので、毎年10日間早めに巡礼の期間が来ます。で、民衆、国家、言葉、人種を超えてすべての人は神の前に集まるのですので、巡礼は国際平和のために大変重要な役割を果たします。以上、イスラム教の5つの柱を説明しました。それぞれの柱についてまた今度もっと詳しく話したいと思います。